コードギアス反逆のルルーシュロストストーリー。ここピーノ取り戻そう僕の物語。取り戻そう私の物語を。準備万端。それじゃあ行こうか。黒の騎士団に参加したからには選択肢は2つしかない。私と生きるか、私と死ぬかだ。カレン、貫通電極は3番を使う。一撃で決め、はい。出力確認。副車波動機構外在状態。外周伝達。副車波動で地下水脈を一気に水蒸気化。その爆発力で大規模な山崩れを引き起こす。敵はこの事態に対処しきれていない。この混乱に乗じれば。聞こえるか。お前の部隊は予定通り土石流を挟んで残存する敵を叩け。コーネリアに近づけるな。了解。みんなを守ってみせる。蒼月では初の実戦か。まずは私が指示を出す。お前は機体に慣れることに集中しろ。ええ、分かった。さあここからだ。この手でブリタニアを倒す。予測される敵ルートの情報を送った。そのルートの最終地点に上に表示されている下、これが今持っている戦力。お前の手駒という。ではユニットを1体出撃させるとしよう。まずお前に先陣を。ユニットをドラッグしてくれ。フィールド内にドロップの際指をスライドした方向にユニットが向く。任せて、やってみせる。右下のコストが減少したな。ユニットコストは 1.5 秒に1ずつ回復する。どのユニットを優先させるか、どのタイミングで出撃させるか、それが勝利へのか。思っていたより敵の数が多いの。こちらも遠距離攻撃ユニットを配置。遠距離攻撃ユニットは高台に配置する。地の利と手数の多さを利用し敵。いつでもいけるぜ。頼むぜ。勝利は目前だな。戦線を維持して敵部隊を撃破しろ。よし、やった。よくやった。引き続き残存兵力を。分かった。やるじゃないか。いや、まあこれくらいは。はあ、よし、この調子で別の部隊も。
蒼月、なかなかいい動きじゃない。カレンか。ええ、実戦で改めて感じる。この機体なら奴らに負ける気がしない。大した自信ね。でも気をつけて、ゼロの情報が正しければその周辺にコーネリアの腹心ダールトン将軍の部…ええ、しかしどんな敵が来たとしてもここは通さない。コーネリアの元には行かせない。だからカレンはコーネリアを任せて。私とグレンの実力。あの色、あの機体って噂をすればってところね。ねえカレン、何？絶対勝とう。ええ、ゼロを信じて戦い抜きましょう。日本を取り戻すために。よし、ダールトン、ここでお前を仕留める。だと？日本解放戦線か？該当するデータがありません。おそらく新型かと思われます。なんだこいつ、早いぞ。これならどう？いい動きをする。行かせはしない。ゼロの元へは決して。この手でブリタニアを倒す。私がみんなを守ってみせる。奴らを通す。私が前に出て進軍を。よし、ここで食い泣かせてやってみせる。どうした？さっきまでの敵とは。聞こえる。ええ、その声、状況は甘い。相手の猛攻を耐え切るのが難しい場合は回復ユニットを活用す。井上を向かわせるとしよう。高台に配置すること。範囲内であれば離れた位置からでも。準備 OK よ。これくらい耐えてみせる。これで戦線は活用できそう。いつでも行けるぜ。頼むぜ。これくらい。よく狙った。戦況はこちらが優勢。ええ、あとはお前に任せる。コーネリア、わかった。頼む。おのれ、姫様。ゼロ、任せて。私がダールト。姫様のために。ここは通さ。通すわ。
なかなかやるな。蒼月。だが。お。いや。まだ。いや、誰も私を止められない。お。任せて。やってみせる。いい。これでどう？例の白兜が…な…あの白兜が…カレンが応戦してるが…わかりました。すぐに…あの敵将を討ち取れなかったのは惜しいけど、一刻も早くゼロの元へ行く…ゼロ…見つけた…ナイトメア…また新型…白兜…お前にゼロは渡さない！全力であいつを振り切る。落ちないでよ。ああ、白兜、この蒼月のスピードをしても速い。このままじゃ追いつかれる。ランスロット並みの速さだったらこれで当たってたまるか。あいつやはり足を狙ってきた。ゼロを生きたまま捕らえるのが目的なんだ。なら、こいつで。これは、煙幕。いや、チャフか。ゼロ、今のうちに逃げて。今ならファクトスフィアも機能していない。待て、お前はどうする。あなたが生きていれば私の復讐は叶う。そのためならば私は。やめろ、おい。くそ、自分の復讐を人に押し付けるな。たとえこの命を捨てることになったとしても、私には成し遂げたい復讐がある。やり遂げる覚悟、それが必要だ。そこか。この盾は飾りじゃない。ナナリーが安心して暮らせる。父さんや母さん、ヒナたちのゼロの障害になるものは私が排除する。人殺しのブリタニアを。強者が弱者をねじ伏せ、蹂躙するこの世界を壊して新しい世界を作るために。ああ。